今日の動画はですね、前回 G400D の買取相場情報をお伝えさせていただいたんですけれども、今日は G350D の、最新のですね、買取相場情報をお届けしていきたいと思います。お願いします。はい。まずですね、G350D 限定車ですね、マヌファクトゥーアエディション。はい、こちらから見ていきたいと思います。まずですね、走行距離が1万キロ以下ですと、約1550万円。はい、続いて2万キロ以下になりますと、約1500万円。はい、続いて3万キロ以下ですと、約1450万円。はい、続いて4万キロ以下ですと、約1400万円。はい、5万キロ以下ですと、約1350万円という感じでございます。大体1万キロごとに50万円ぐらいなんですね。そうですね、大体それぐらい下がっていくっていう感じですかね。はい、続いて通常モデルの G350D ですね、年式が2022年式、走行距離1万キロ以下ですと、買取価格1380万円から1430万円。はい、続いて2021年式、走行距離が1万キロ以下ですと、買取価格1380万円から1430万円。はい、続いて2万キロ以下ですと、買取価格1330万円から1380万円。はい、続いて3万キロ以下ですと、買取価格1270万円から1320万円。続いて4万キロ以下ですと、買取価格1230万円から1280万円となっております。はい。続いて2020年式、走行距離が1万キロ以下になりますと、買取価格1330万円から1380万円。はい。続いて2万キロ以下ですと、買取価格1270万円から1320万円。はい。続いて3万キロ以下ですと、買取価格1220万円から1270万円。はい。続いて4万キロ以下ですと、買取価格1160万円から1210万円となっております。はい。で、続いて2019年式、走行距離が2万キロ以下になりますと、買取価格1270万円から1320万円。続いて3万キロ以下ですと、買取価格1220万円から1270万円。はい。続いて4万キロ以下ですと、買取価格1160万円から1210万円。はい。続いて5万キロ以下ですと、買取価格1110万円から1160万円という感じでございます。G350D の買取相場をお伝えしていただきましたけれども、はい、現在の G350D の相場動向についてはどんな感じで見てますか？そうですね。やはり安定感はかなりあるなっていう感じですかね。うん、もうこのあたりがもう本当にね、ずっと推移してきておりますので、うん、まあ通常であればね、年数経ってきたりとか、相場ってどんどん下がるのが、まあ通常ではあるんですけれども、もうここをずっと安定しているモデルなので、まあ本当ね、相場の安定感は 400D より僕は結構強いかなっていうふうにね、見ております。はい。はい、ということで、今日、買取相場情報をお送りしました。はい、ということで今日はですね、G350D の買取相場情報をお届けさせていただきました。今日もご視聴ありがとうございました。